今日は2022年1月10日です。もう2022年になって10日も経とうとしています。なかなかでも2022年っていうのがまだ慣れてないですね。2021年って言いそうになります。今日は六本松の蔦屋さんにて書籍出版のためのトークショーということで、昨日の夜5時ぐらい、夜5時っていうか朝5時ぐらいまでちょっと準備してて、で今から出発です。今が1時半ですね。一緒に喋ってくれるのはお笑いコンビオシエルズのボケ担当矢島さんですね。かれこれ何年ぐらいの付き合いだ、まあまあの付き合いになってますけど、今日は日本即興コメディ協会の代表理事の顔としてちょっと来てもらって、一緒にインプロとかをやっていきたいなと思っています。それでは出発します。円の中を横切るのが簡単です。これできません。じゃあどうやって並び替えるかというと、皆さん本当いいっすね、テレビの観覧のお客様の反応みたいですね。心理的安全性あるわ。嬉しいわ。あとありがとうございます。でもこれたった30秒だけなんですけども、楽しい雰囲気になりますので。その好きなところは、キャンプでもアウトドアでも使えるところです。そして、そのトースターは、太陽光で充電ができます。おー、うまい。そのトースターの好きなところはコンパクトに折りたためるところです。で、そのソファーのそしてそのトースターは、リバーシブルです。テーマ、昨日の一大ニュース。昨夜寝る前、テレビで破産していました。昼前テレビで国民的アイドルが破産していた。それ一大ニュースですね。一大ニュースですね。そんな感じで、一人一文節ずつで文章を作ります。それではですね、もう一回ワンワードやってみたいと思うんですけど、どっか代表するチームを作って、そこをちょっとみんなで聞いてみましょうか。あ、なるほど。ということは、やるグループとそれを見るグループでちょっと分かれると。はい。なので、ですね、ここかな。はい。頑張ってください。気持ち扇形になってる。あ、そうですね。はい。ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。それではテーマはまた同じでいいかな。ラーメン作ってくださいね。はい。料理力のなさがちょっと出る。あ、料理力のなさ。なるほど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 。私もわからない。それではちょっとラーメン置いといて、中学校の時の思い出。中学校の時の思い出をちょっと皆さんに話してもらいたいなと思いますので、好きな子が先生と話していて笑い声が聞こえてきて、校長先生も覗きに来て、廊下を
が覗きに来て廊下を廊下もう一回、OK、ありがとうございます。動画すみません。じゃあちょっと今日一のおもろい顔してる。こちらで撮らせていきますね。いきまーす。いいですよ。今日一ですよ。ありがとうございます。撮影時のみマスクを外しております。いや本当今日はありがとうございました。ありがとうございました。本当に無事、今日という日を終わります。出版記念イベントみたいな感じには終わらせたくなくて、面白いエンターテインしているイベントにしたかったんですけど、まあヤジス、オシエルズ矢島さんのおかげでエンターテインできるイベントになったので、とても良かったです。はい、今日は以上です。